本日のペサギンペサギンチャンネルは、鬼滅の刃の福袋を開封していきます。ではこちらの金額で購入をした金額です。本当の、ね、商品の金額はこちらになりますが、今回こちらの金額で購入したので2袋購入しました。でここに書いてある通り4500円以上相当の商品が入ってるそうなので、開封していきたいと思います。1つ目、開けます。善逸の人形です。これはなんかこれ針がついているので、服とかにつけられます。笑ってます。善逸の缶バッジです。クマですね。クマのぬいぐるみです。雷の呼吸の善逸のシーンです。まだ入ってますか？はい。ラバーストラップデカはこれです。誰ですか？善逸です。あとはそしてチュン太郎が乗っています。チュン太郎が乗っています。あとはこれですね。バッジです。バッジが入ってます。開けます。袋に入っているバッジ。これ難しいです。これラインナップはこちらです。開けます。開けてみます。どれかな。中身はなんと缶の地蜜璃です。ここに来て違う人が出てきました。はい、なんか知らないけど桜餅めっちゃ食べてる。ここまで善逸善逸と来て、なぜか一人だけ違います。パジャキャラコースター、それを開けてみます。そして善逸です。あ、そしてあの伊之助です。どれが正しいんですか？伊之助です。やばい、開かないです。開かない。Wow! なんか木みたいです。タイルだったけどザラザラしてます。ここだけがなんかさらっとしてていいです。では2つ目開けてみてください。今しょ、Wow! これです。もう一個いってみます。これはさっきと同じぬいぐるみのやつです。これはさっきと同じです。ラストラップデカも同じです。同じです。これだけはちょっとまとめます。これたちはちょっとまとめないので。これたちはちょっとまとめないんで。これですね。先にこれを開けます。パージャキャラコースター3の富岡義勇です。富岡さんです。次は富岡さんです。
わお。同じ触り心地でめっちゃ音がします。触ったら音がします。ちょっとガラスみたいな音はしますね。やっぱりさっきと同じものです。開けてみます。ラインナップは見た通りですね。開けるのは難しいです、うん、なんかあ、なんと時と無一郎くんが出ました。なんと風柱ですねこれで全部です。では本日のラインナップは以上となります。よければチャンネル登録もお願いいたします。ではまたのよろしくお願いいたします。